ちは、アラサー健康チャンネルのマリナです。本日は旦那さんとガチデートの日のメイクを紹介したいと思います。はい、というわけで今まさに完成した状態がこんな感じです。今日はね、旦那さんと私の素敵な記念日がありますので、ちょっと特別なところにディナーに行こうと思いますね。で、私アメリカのニューヨークに今帰ってきておりまして、なかなか行かない外食なんですよ。今日はとっても素敵な日なので、少しおめかしをしてメイクも頑張ってお出かけしたいと思います。ぶっ飛ばしてやる。はい、それでは始めていきます。今スキンケアが全部終わった状態で、化粧水して乳液と日焼け止めが終わった状態です。眉毛が、いやね、眉毛が私マジでね、なんもないんですよ。ないっていうか、もともとね結構生えてるんですけど、もうなんかね、風が吹いたらなびくくらいのすごい毛量があるタイプで本当にだからね、なんかね、どうケアしてあげていいのかよくわかんない状態で今こんな感じでございます。ちなみに最近スキンケアは日本で買ってきたルルルンのパックを使っています。九州限定のやつで、すごい可愛くて、スイカちゃん、なんかイチゴにも見えるけど、これを使ってます。ではまず化粧下地、フレドールのカラースキンプライマー UV、 パープルと白を使っていきます。紫の方をまず乗っけていきます。この間動画でね、化粧のことを載せたら、私自分自身をね、すごいイエローベースだと思って、マジスーパーイエローベースですって言ってたんですけど、なんかね、コメント欄で見たら、マリナさんブルーベースじゃないですかとかって言われて、いや、わかんないものね、そう私ね、人と並んでもね、結構こういう風にね、手の甲とかを人と比べると結構ね、もうめっちゃ黄色いなっていう感じがしてるんですよ。だからね、普通にイエローベースかなとかって思ってたんですけどね、違うのかな、どうなんだろう。なんかやっぱりちゃんと診断してもらったりとかするよ方がいい気がしますね。紫系はやっぱりね、透き通った肌にしてくれるみたいなので、今回ちょっと使ってみてます。結構トーンアップしてくれる感じです。そしたら白の方、もうちょっとトーンアップさせたい頬のあたりとか、ハイライト入れるようなあたりにちょっと入れていきます。この辺はね、もうほんと自己流、もうちょこっとだけ感じで、こうハイライト感を出していくっていうのに最近ハマっております。でやっぱりね、日本人にはね、日本人に合ったスキンケアが大事ですよ。今ねアメリカに住んでるんですけど、やっぱり全部外資系のやつになるとね、肌にも合わないし、浮くそりゃそうよねって感じよね。でもやっぱりね、海外の化粧品屋さんはファンデーションの色とかもめちゃくちゃ多いですよ。やっぱりいろんな肌の色の人種の人がいるので、すっごい白いやつもあれば、すっごい黒いやつもあって、それ当然なんですけど、でもね、初めてアメリカに来た時にそれはすごいびっくりしたんですよ。私、こんなにレパートリーあるんだと思って。そう、はい、下地はこんな感じにします。若干ね、自分の肌の色よりも明るいかなくらいなんですけど、この後ファンデーション塗るのでよろし。ファンデーションあ、で、そうだそうだ、私ね、コンタクトしてるんですけど、コンタクトはリファインの2ウィークのブラウンを使っています。こんな感じ、こっちが裸眼で、こっちが入ってる方です。あんま色味は全然変わんないですね。むしろ私、地の目の方がちょっと茶色いかなくらいで、ただちょっとだけ大きくなりますね、目の黒目の方が。なのでつけてます。じゃあ続いてコンシーラーやっていきます。これも前と変わんないな。ニックスのコンシーラー使っていきます。気になるところにちょんちょんしていきます。私結構ね、そばかすはねあるんですよ。こんな感じで、手でなじませます。かね、コンシーラーはちょっと自分の肌よりもちょっと暗めか、まあ、色味が強い方を、まあ、真っ白とかよりもその方がね、なんか消えやすいって聞いたので、若干自分の肌の色よりも濃いめのやつを使っています。で、私お化粧基本的にね噛むよね。私ね、お化粧基本的に結構指でやることが多いかもしれない。なんかあんまりブラシとかも多く持ってないんですよね。これから勉強したいところではあるんですけど、なんかね、ちょっと前までは結構カバーみたいな感じで、なんかたっぷりコンシーラーもつけて、もうありとあらゆるものを上から塗ってみたいな感じだったんですけど、最近はこう光で飛ばすメイクみたいなのにすごい憧れる。なんか私、鼻の下になんか青ひげじゃないですけど、なんかね、男性ホルモンが強めなのか鼻の下すごいなんか青っぽいんですよね。どうしたらいいの、ひげって。
そしたらファンデーション、これはアメリカで買ったやつです。ビーブラウンのリキッドファンデーション使っていきます。このくらい取っていきます。5点のせします。最近流行りのあのツヤ肌メイクって、なんかね、私個人的にはあのツヤ肌を作るのはすごい好きなんですけど、そのアイシャドウを合わせるのすごい考えなきゃいけないなと思ってて、なんかね、ツヤ肌メイクにキラキラさせたパール系のアイシャドウにさらにガツンと唇みたいな感じになると、もうなんかツヤがツヤツヤツヤみたいな感じになっちゃって、なんかね、こうやりすぎ感がすごくなっちゃったので、アイシャドウを割と華やかにしたいので、ファンデーションは落ち着いたマットな感じのにしようと思います。水で絞ったスポンジで押さえていきます。今日ニューヨークに帰ってきてから初めてのお出かけでございます。楽しみ。ニューヨークにね、帰ってきて10日くらいが経ちますが、初めての外出かつちょっと特別な日でございますね。はダーリンの誕生日なのでございます。おめかししたところに行こうと思うので、これだけ気合を入れてるのでございます。そしたらベースがこんな感じになりました。あとはお粉を振っていきます。粉はこちらセザンヌの UV クリアフェイスパウダーラベンダーです。これもね、日本で買ったやつです。これね、なんでね、このパッケージのまま買ってね、本当はね、これの外側も別売りしてたんですよ。なんか私が日本のドラッグストアに買いに行った時に、なんかね、外側の何入れ物だけ売り切れちゃってて、もうそのままね、帰国しちゃったので、アメリカにもうこのまま使っちゃってます。まあね、家だからいいかなと思って、ちょっと手の甲で落としつつ全体につけていきます。透明感といえば紫、これは薄付きなのですごい好き。はい、そしたら眉毛やっていきます。リセリシェのアイブロウパウダーライトブラウンです。私は付属のブラシを使ってます。まず一番濃いところとこの真ん中の色の間くらいを混ぜて眉尻の方を描いていきます。眉毛って難しいか、ちょっと無言になっちゃう、ね、集中しますわ。こっち側から描いちゃうとすごいなんか全部濃いみたいな感じになっちゃうので、真ん中あたりから描くようにしてます。はい、まずこんな感じ、反対。はい、こんな感じで描けたら、今度はこの明るい方のカラーをこんな感じで混ぜながら、眉頭の方をふわっと描いていきます。こっち側の色と混ぜながら描いていきます。はい、全体がこんな感じです。そしたらまた濃いところでちょっと色が足りない部分を塗りつぶしていきます。そしたら眉マスカラヘビーローテーションのライトブラウン01番でつけていきます。結構今ね、髪の色が明るくなってきてるので、結構明るいのを使っています。私結構眉がガチンコにもうバッチバチにこうね、漆黒なので、地の眉毛がもうね、ぶっといんですよ本当に。あの毛がなんかね、眉が太いっていうよりかはね、毛が太いんですよ。そうだからね、眉毛にこう逆らうようにまずは塗っていきます。でこう魚でするように塗ったら、今度普通に塗っていきます。はい、眉完成です。続いてアイメイク、アイメイクは3のディメンショナルビジュアルアイパレット04番使っていきます。ね、このカラーかわいいでしょ。まずはここのクリームベースになっている茶色のベースを、まぶた全体にのせていきます。なんかね、お上品な感じのブラウンがすごく私は好きですね。ていうか、この3のクリームベースめちゃめちゃ塗りやすい。なんて言うんだろう、なんかすっごいしっとりシアバターみたいな感じでこうまぶたにくっついてくれる感じがある。あ、なんかこういう感動ってあんまり出たことないな。はい、こんな感じに今なってます。そしたら隣のこっち側のカラーで上に重ねていきます。あ、綺麗な色、大人なカラーやな。しかもこのクリームベースがあるからすごい塗りやすい。本当はね、ブラシとか使った方がいいのかもしれないけど、シワにならないためには指で押さえてった方が圧力とかも変えられるからいいって言ってたので、結構指でやってます。そしたら下まぶたの方やっていきます。リセのダブルベールアイズブラウンの1番です。これの濃い方をちょこちょこと取って目尻のところに入れていきます。
きの3のハイパレットに締め色入ってるんですけど、それでね下を引いちゃうと結構ね濃すぎちゃうので、下はブラウンを入れていきます。下を入れたら今度上まぶたの締め色を入れていきます。結構ねこれを入れすぎちゃうとなんかすごいガツンと感が出ちゃうから、下をやってから上を入れてます。さっきの3のここのカーキ色を入れていきます。付属のブラシで入れていきます。私はこの締め色は二重幅の半分くらいの領域を塗ってます。二重幅全部に塗っちゃうと結構で、ちょっと目尻のところをこのブラウンとなじませます。そしたら涙袋を作っていきます。これね私本当 YouTube 見始めたから最近知った涙袋大事。ケイトのクラッシュダイヤモンドアイズオレンジの1番です。これがねすごいラメ感の強い、めっちゃキラキラしてるね。本当にダイヤモンドって言ってるだけあるよねってくるね、もうねギラがギラしてもうギラーってしてるやつなんですよ。このシャンパンベージュ側を取って涙袋を描いていきます。涙袋は黒目の下の方にラメがたっぷり入るように入れています。うん、めっちゃラメラメする。よし、そしたらまたさっきのねこのビセリシアのアイブロウパウダーに戻って、この明るいところの色を取ってね、この涙袋のこの境目になるところにこう影を作っていきます。これちょっとつきすぎるとあれなので、手の甲でちょっとちょんちょんと落としてからいきます。これね目頭の方からねこの辺からビッて入れちゃうとなんかもうすっごいことになっちゃうので、もう黒目の下くらいに私はシュッと入れます。で入れたら手でぼかしていきます。はい、こんな感じです。ね、ね、涙袋があるだけで全然なんか目の印象が違う。アイライン、メイベリンのハイパーシャイプロルルライメイベリンのハイパーシャイシャープライナーピーチブラウンです。筆は立てずに寝かせて面で描く with 和田さんもうね和田さんのねチャンネルを見まくってメイクの勉強してます。横にしながらスッと描きます。こんな感じで寝かせて描くそうです。寝かせて描く、寝かせて描く。目のラインそのままにちょっと1ミリくらい落として描いてみました。逆、喋りながらメイクするって大変だな。なんかいろいろ混ざっちゃう、混ざっちゃうっていうかなんかはい、こんな感じ。ハイライトは前も紹介しましたセザンヌのパールグローハイライト01番です。結構ね光るタイプなので、あの別のブラシにとってほんとちょんちょんちょんってつけたら、粉を落とした上で一回手の甲の上でさっと塗ってから塗ってあげてます。で私は鼻の上、そうてっぺんのところ、鼻全体にはそんなに塗らずにちょっと伸ばすくらいと、じゃあ鼻の下のこの唇のところ、チークしてないから変な感じ、ちょっと顎つきすぎちゃった。チークだけちょっとねアメリカのやつ使ってます。ミラーニっていうアメリカのプチプラの10ドルくらいで買えるところのやつです。ほっぺたから横にスッと伸ばす感じで入れていきます。なんかね丸く入れるよりも横にスッて引いた方が大人っぽくなると聞きました。はい、出来上がってきましたよ。小鼻のところにちょんちょんと入れていきます。ビセのこの真ん中のカラーを取っていきます。でこれ入れるだけでね全然なんか鼻の印象が違うらしい。こっそり長くなる鼻になるらしいです。から指でちょっとなじませます。どうだろう、画面上で見てわかるかな。戻るぞマスカラ。ビューラーにこのまつげが抜けてついてる時ってなんか人知れず結構ショックだよね。また一本いなくなってしまったみたいな。マスカラはメイベリンのブラウン使っていきます。今までずっと黒ばっかり使っちゃってたけど、こういう優しい感じもいいですね。めっちゃ伸びるじゃんね。マスカラはほんとまつげの先っぽじゃなくて根元につけてスッて流すっていうのがなんか鉄則らしいですね。知らんかったけど、確かにその方が綺麗に見える。はい、根元はこんな感じで完成です。どうでしょうか。
最後リップは服を着てからしたいと思います。それでは今着替えて髪もやってきたので、最後仕上げにリップを塗っていきたいと思います。なんかね、リップ塗ってないと本当ねダメね、顔って完成しないものですね。リップは3のリリカルリップブルーム18番を使っていきます。かわいいこの色。今日はパーティーみたいな感じなので、ね、パーティーっていうかパーティーじゃないな。ね、めったに行かないお食事会なのでしっかりつけていきます。この色がいい感じでね、きつい色カラーなんですよ。うまします。オッケー、完成しました。こちらがお出かけ用のメイクでございます。本日は私の特別なデートの日のメイクを紹介しました。私もね、まだまだ本当にメイクは勉強中なので、ちょっとでも楽しんでもらえたり役に立ったら嬉しいです。この後はね、ダーリンと一緒にたらふくある場所に行って、バチバチにいろんなものをちょっと食べに行きたいと思います。楽しみねー、ベビー楽しみ。はい、というわけで動画最後まで見てくださってありがとうございました。この動画楽しかったよとか参考になったよっていう方はぜひ高評価ボタンお願いします。それではまた次の動画でお会いしましょう。またねー。ステキステキ。